どうもこんにちは、ミカスです。今これ3つ並んでるんですけど、今回紹介するのはですね、空気清浄機です。大きさが3種類あるんですけども、まずはじゃあ小さいのからいきましょうか。はい、シンプルだな。箱の中からもう本体が出てきまして、以上ですね。まずはこんな大きさになってます。こんにちは。おっと、これはですね、ご覧の通りなかなかのサイズ感、結構大きいなっていう感じ。なんかこう寝室に置いとくのに良さそうなサイズ感ですよね。はい、もうこのサイズ感です。これはでかいな。さあ、ではどんな空気清浄機なのか見ていこうと思うんですけど、基本的な構造はこの一番小さいミニも、中くらいもでっかいサイズも同じになってるんですよ。後ろにこうね、こうつまみみたいになってるんで、これを回すと、そうすると、上から外れます。で、この中に、フィルターが入ってるんですけど、細かい違いはあれど、基本的にはこういったタイプのフィルターが、それぞれ小中大っていう風にね、入っているといったものですね。で、このフィルター、まずミニなんですけど、二重フィルターになってます。ヘパフィルターがこう蛇腹状に入ってて、で、内側に活性炭のフィルターが入っていると。で、この一番表面のフィルターっていうのが、なんかこう和紙みたいな、和紙じゃないんですけど、こう網目状にね、細かくなってるみたいな、そういったフィルターが入ってるわけなんですよね。はい。で、もう単純で、この上側のファンで、吸い込んで上から出すと、こういった感じになってます。で、一応電源ボタンね、で弱中強の3段階切り替えといった感じになってますね。さあ、ではちょっと動かしてみましょうか。で、電源の線は2メートル弱ぐらいの長さになってますね。ではスイッチオン。はい、今弱で回ってるんですけど、おお、柔らかくふんわり上から出てますね。弱で回してる分には回ってんだか回ってないんだか分かんないぐらい静かです。中。中にすると、パソコンの温度があんまり高くない時のファンぐらいな感じの音ですかね。じゃあ今日。さすがに今日にすると、パソコンがで、しかもタワー型のでっかいパソコンがフルパワーでファン回ってるぐらいの、そんな音の大きさですかね。なるほど。といった感じのミニサイズ。で、これが12畳まで対応できるといったことみたいです。はい。でね、もう一つ、ミニはですね、ここに、アロマを垂らせる、このフェルトのね、丸いのが入ってるんですよ。で、今のこのミニに比べると、明らかに大きいですよね。一回りでかい。じゃ、まずね、ちょっと上見たいんですけど、もうそもそもここがね、種類が増えてます。いろんな機能が追加されていると思います。はい。で、構造は一緒なんですよ。やっぱり後ろをこう回す。フィルターだけが取り外せるような構造になってまして、フィルターがそもそもまず違うんですよ。さっきね、プレフィルター、表面の網みたいになってる紙みたいなフィルターって言ったんですけど、今度は多分ポリエステルであろう本当のメッシュのフィルターがついている。で、その中に見えてる蛇腹状のが、ヘパフィルターなんですけど、次にまたこういう薄っぺらいやつなんですけど、除菌フィルターがついてます。そのさらに内側に、やっぱり活性炭のフィルターがついてるといったような感じになってるわけです。だから、一層多いんですね。そうで、ちなみにですね、このフィルターの交換時期が6ヶ月から8ヶ月、年2回交換みたいな感じなんですけど、結構いい値段がするんですよ。これ、この 300S で3000円ちょっとぐらいかな。結構いい値段します。で、実はですね、もう試しました。もうちょっとうっすらね、ホコリはついてますけど、ワンコをね、
留守番してる部屋に、1日置いて回していきました。でですよ、まあね、その目に見えない微粒子がなくなりましたなんていうのは分かんないんですけど、消臭っていう部分で、この脱臭炭フィルター結構な威力を発揮します。ワンコたちがトイレとかした匂いっていうのがほぼほぼしなかったです。全く無臭っていうわけではなかったんですけど、あれ下、うんち落ちてるみたいな、しっこしたみたいな、そんなレベルで消臭能力は高かったです。で、まあ、当然こんだけのフィルターが中に入ってるんで、まあおそらく微粒子も取れてるんであろうと、こういった感じなんじゃないかなと。まあさすがにね、微粒子までは検証できないんであれなんですけど、はい、まあ、そんな感じなんですよ。で、この300だと20錠までいけると、いった感じみたいですね。ちょっとね、電源入れてみましょうか。じゃあまずスイッチオン。はい、ジャック。おお、出てきた出てきた。まあさっきのミニに比べればほんの少し騒音は上がるんですけど、でもジャックで使う分にはやっぱりこう目の前になければついてんだかついてないんだか分かんないような感じにぐらいに静かです。じゃあ2段階目。はい、2段階目にすると、まあそこそこ音は出ますね。じゃあフルパワー。まあ音聞こえてると思うんですけど、いや確かにね、ファンのパワーを上げると音は大きくなるんですけど、さっきのミニと違ってそもそもプロペラが大きいので、聞こえてくる音の周波数がちょっと下がるんですよね。耳障りな周波数からちょっとそれより一つ下の周波数に下がるんで、まあ音はしてるんだけど、そんな耳障りだよねっていう感じはだいぶ減ります。ここにホコリセンサーっていうのがついてるんですよ。で、まあ、ここからも微妙にこう吸い込むことで、そこに入ってくるそのホコリの量を見てるみたいなんですけど、まあ、これによって、部屋の空気がどのぐらい汚れてるっていうのを可視化できるといったことみたいですね。で、まあ、さっきね、ちょっとミニに比べて表示が多いっていう話したんですけど、まあ、ここ押せばオートになるわけですよね。はい。で、ここさっきのファン切り替え、あとお休みモード、タイマーモード、などがあります。あと花粉モードとかね。で、この電源ボタンの上に Wi-Fi のマークがついてるんですけど、この中サイズ300以上のはアプリに対応してます。スマートスピーカーに対応してるんですよ。つまり、空気清浄機つけてって言ったら動き出してくれる。で、こんな感じなんですけど、空気の状態がリアルタイムで見れるようになってるんですよ。だからオートで運転する時の空気センサーはオフの時でも生きてるっていうことになるんですかね。ではちょっとですね、アイコスで吹きかけてみようと思います。で、これがどう変わるかちょっとやってみますね。お、あんまり増えない。うん、タバコの煙と違ったアイコスの蒸気だとしても、いやマックスっていうことは、まあ、そのアイコスとかの副流煙だったりにもしっかり反応してくれるということなんですね。で、当然ここからもオンオフできますね。で、今オートになってるんですけど、おお、まあ高いんでフルパワーで動きましたね。なるほどね。やっぱり空気清浄機離れたところに置いとくことも多いと思うんで、アプリで操作できんの、アプリいるかなと最初思ったんですけど、全然いいですね。で、しかもこのアプリ、正直、まあ、十数万円するエアドックよりもいいです。これいいな。いいね。なかなかオートの反応いいですよ。で、しかも、アレクサ、空気清浄機消して。はい。はい、じゃあ最後に400なんですけども、400は画角に入りきらないぐらいでかい。32畳までいける。特大サイズです。やっぱり後ろからフィルターが出てくるんですよね。いやー、でかいわこれ。こんだけのフィルターサイズあったら
消臭性能もすごく高そうだし、まあ、ホコリもいっぱい取れますよね。上にもうね、この PM2.5、その要するに、まあ、微粒子メーターが出てますね。弱こんな感じです。中。強。でもね、これもう一段ある。おー、フルパワー。4段階目が存在します。いや、でもなんか300のフルパワーとそんな変わんない気がするな。そっか。フィルターの寿命がどのぐらいとか、ここからフィルターを購入できたりとか、そういったこともできるんですね。なるほど。はい、このね、プラズマプロっていう機能があって、まあ、何かしらイオンが出てくる。それによってウイルスとか、空気中のウイルスとかにも効果があると、いったことみたいです。ただ、見えないんでわかんないんですけど、まあ、ないよりはいいでしょうみたいなところじゃないですかね。はい。ということで、やっぱり400はちょっと強力なんですね。まあ、そんな感じでですね、空気清浄機をお探しの方で、まあ、別にそんな高いのはいらねえんだっていう方には非常にいいんじゃないかなと。この中サイズで6畳で留守番している3匹分のワンコの糞尿の匂いがほとんどしなくなったんで、消臭効果も期待できると。で、あとはまあ、目に見えないね、ホコリとかまあ、おそらくフィルター立派なんで取ってくれるだろうっていう、まあ、感じですね。まあ、検証できるのは匂いだけだったんですけど、あとは、スマートスピーカー対応してるっていうのがやっぱり嬉しいですよね。うん。で、寝室なんて寝るときしか行かないけど、そのとき、まあ、布団の中入っちゃったら出るの大変みたいな。寒いときとか特にね、いいんじゃないかなと。いった感じでした。以上です。じゃあいね。さあ、いかがだったでしょうか。もしよかったらね、こっちの方登録お願いします。じゃあいね。